んにちは。隙間のリリーです。メルヤのためのハワイ語ミニ講座よろしくお願いします。今日はエピリマイを取り上げてみました。ケアリー・レイシェルとかナプア・グレイフがそれぞれアルバムに収めてたりするとっても切ないラブソングなんですけれども、1番ではこんなことが歌われています。この気持ちを伝えたい。夜になると思ってしまう大切なあなたに。アオフェア・バレ・アナオエのとこですね。こうして一人過ごす夜は寒々しくていけない。愛しい人よと呼びかけても、共に過ごしたいという願いは叶わぬ夢なのか。かなり行間を補って訳してみたんですけれども、なんといってもエピリマイの核心部分は繰り返される不意のところに表現されていると思うんですね。少しハワイ語を丁寧に不意の部分を見てみたいと思います。まず、イナーをオエで始まるこの不意の部分の私の訳をご紹介したいと思います。もしあなたと私があのマカナの炎を目にすることがあったら、それはアロハが届けてくれる贈り物。そうしたらずっとずっとあなたと私は一緒にいられる。愛しい人、さあこっちへおいでよ。イナーっていうのはもしもっていう意味なんですけれども、オエアオバウ、あなたと私が行け、見たらと、もし見ることがあったらっていう、願掛けをしているような感じだと思うんですけど、何を見るのか。イケアヒオマカナ、マカナの炎を見ることがあったらどうなのか。それはマカナと、贈り物だと言ってるんですね。なケアロハ、ケアロハが届けてくれる。このっていうのは英語のバイに近いと思うんですけど、ケアロハによってケアロハが届けてくれるマカナ、贈り物だと。アロハが届けてくれる贈り物ということは、オエアオバウ、あなたと私の愛が成就する印だと。マカナの炎に願掛けをしている。そんな歌詞からケアヒオマカナ、マカナの炎っていうのがとっても特別なものなんだなっていうことがわかると思うんですけれども、ベースにあるのはカウアイ島のハエナっていう場所で古来行われていたという松明を、そのマカナっていうのはハエナの峰の名前なんですけれども、マカナから松明を投げるっていう、儀式があって、その松明を見たら願いが叶うっていうような、そんなハワイの風習、ハワイの伝統っていうところがベースにあって作られているのがエピリマイです。松明を投げるっていうことはどういうことだったのか。フラを学ぶ人たちにもとっても関わりのある儀式だったようなんですけれども、ズーム講座ではそのあたりの歴史的なところもたどりながら、そしてナフア・ゴレイが歌ってるエピリマイはもともとあったエピリマイの歌詞に新たにハワイ語の歌詞が付け加えられているものだったりするんですけれども、付け加えられたハワイ語の歌詞もズーム講座では解説する予定です。ズーム講座の案内は私のブログ隙間のリリーのハワイアンソングブックの方に上げておりますので、よかったらそちらの方も見ていただけたら嬉しいです。メレ読むためのハワイ語ミニ講座終わります。